なんか邪魔なのがいる。どいてください。結構ワイドになっちゃうかな。ペットワイルドになっちゃうかな。
れすぎるでこの手とここだからああいうの本番ちょっと一口ちょうだい一口ちょうだいやだ今日手抜きで、湯煎手抜きしかしないか小さ白髪1個乗せたら終わりタレ乗せれねえご飯乗れば終わりじゃんいい匂いするのあこっちもでもさ、そっちのお肉すんごい匂いしてるよ。うんいいね食べよう。ラップいきますだいたい1分半ぐらい焼くんだって片面。これ塩コショウのやつ？塩コショウしっかり焼きましょうん。さっき半生だったからね。やっぱり夜冷えるわね。冷たい風入ってくるもんなもう真っ暗で何も見えないもんね。しゅうちゃんも寝てんのかな。寝てるなかわいい。あ、失礼。食べねえなそろそろひっくり返してもいいかな。待ってお米をくれお米を干してる。うん。はい、食べて。火弱く、あれ火消えてない？あらこれもうちょっと焼いた方がいいかしらね。いつから消えてたのか。消えてた
さ、そのトントロさ、そうあっちの方が灰じゃない？焚き火の灰か？こうん、さっきもなんか待ってたよ。の雪だか予想よりも時間がかかっております火が消えていたため時間がかかっております。この輪がないような一回作りますか？そろそろいいんじゃない？あ、いい色。これでまた1分半ぐらいだって。ごちそうさま。はい、S キャンパー秀樹です。ごちそうさま。ごちそうさまでした。S さんごめん。S さん